がやったんですか。いや、また始まったなと。あ、今週も、うん、無事にね、迎えられたなっていう嬉しさです。これやってるじゃないですか、はい、で我々はまあその再生回数ね一応気にしながらやってますけど、はい、あのねこのたまり場としてこの裏坂の前に別のいろんなアナウンサーとやってたじゃないですか。やってたやってた。で僕塩見さんと2人で喋ってる回があるんです。であれの時のオープニングトークが僕と塩見さんだと再生回数が伸びないっていつもこの話をしてこれだ原因が俺にあるんじゃないかなっていうところになってきたよ。あの長岡さんが気にしすぎなんじゃないですか。僕はだから前回話で上がったじゃないですか、はい、もう再生回数なんて気にしないでおこうと、うん、好きなことを好きなことに対してどんどん喋っていこうみたい な、もう今一切再生回数見ない見てないです。あ、え、強気だ。見てないです。私見てる。何回でした。そしたらね、え、何ですか。あの我々3人でやってたやつ、はい、一番いいので4桁いってたのに、うん、いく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 よ。1500ぐらい、600いってますよね。おー、いやもうこれは進歩、うん、3人だけのやつですかね。3人だけのやつですから、じゃあやっぱり頑張ればいけますね。なんなんでしょうね、まあ、トークの内容なのかあれなのかわかんないですけど、やっぱりこう楽しませるっていうのが大事なのかなっていうか、この間俺自転車で帰ってたんですね、帰り道。ちょっと待って、その話聞きまして、その前聞きましょう。俺自転車で帰ってたら前走ってる人もいたの、自転車で。で俺のは普通のいわゆるママチャリみたいな普通の自転車なんですけど、その前乗ってる人めちゃめちゃスポーティーな自転車、はい、だから超速いじゃん、うんうん、超速いはずなのに全然進まない。だからどんどん普通だったら距離離されていくかなと思うけど、う、ね、全然離されないんですよ。なんでですか。ゆっくり走ってるんですよ、はい、で何かなと思って俺ちょっと本気出してちょっと近づいてみた、うん、そしたら歌歌ってんですよ。おその人歌歌いながら乗ってで何歌ってんのかなって気になったから、うん、俺ちょっともっと頑張ってぐーっと近づいてみたんですよ、はい、レリーゴー歌ってんですよ。おーレリーゴーレリーゴーラララララで歌ってんですよ。アナ雪ね。アナ雪を一人で男性一人で自転車乗りながら、はい、結構大きな声で歌ってんですよ。ででレレレレレレレって言って、うん、でなんかレレ大サビのとこに乗ったんですかね、うん、その時に、うん、止めてえダララララおすっげえボリュームだなと思って抜けた。その時ありのまま乗ってました自転車。すごい自分の歌いたい欲望のままに歌ってるなっていう人を。ナムさんスポーティーな、またこのポーズなってますよ。のこれしかもよ、何今日の朝のメイク室も同じ。そうなんですよ。土曜花坂タイムズの朝のメイク室はまた違う話でしょ。朝、まあ、そっちの話もさあかんかんかん。朝7時ぐらいにねいつも我々3人でメイクしてるんですけど、今日同じだったよね。同じでした、ね、長岡スクランブル状態。うん、だから前日の夜から仕込んでました。すごいな、裏坂にかける熱量がすごいですね。やっぱありますよ、うんどまあねうん、だけどやっぱり何と言いましても前回のクイズの答えがまず必要ですから。南部さんが出した。南部さん出した本人が覚えてない。大事しましたよ、あれそれですよ。言ってください。答えいきましょう。前回の答えは C です。違う違う、4択でお送りしてないんですよ。そうです。ハワイ発祥のなんか最新スイーツは、あ、そうそう、あ、それでいいこと思いました。何ですか。お便りが、はい、バナナソフトだったね。そう、バナナ、完熟バナナソフト、それをね、はい、コメントで、はい、この裏坂を見てロキポを見ましたって人がいたの。小島監督さん、そうロキポユナズキング見ました。そう、完熟バナナソフト、ソフトクリームを見立てて美味しそうでしたね。これが一番の本来の目的だったから本当に。そうだから徐々に徐々にやっぱり再生回数とともに、うん、その本来の目的も含めて、うん、我々は一歩一歩前に進んでるんですよ、うんうん、UFO ではあるけれど UFO かどうかはもう分からないよ。分からない。だって UFO って俺たちが見てるから遅く見えるけど、はい、牛は本気だから俺たちは本気なのよ。だからそれはもうヒカキンさんから見れば俺たち牛歩だけど、うんうんうん、ただ大丈夫。確かにこれちゃんと俺たちの熱意でいけてると
信じたいなと。なんて言ったって後半は南部さんあのヘルスケアコーナー。そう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 、ちゃんと考えて考えてし、しかも、はい、来週のクイズもあクイズ私がじゃあ出します。考えてますんで、ちょっとそれは明日いよいよ来ますので、ぜひご覧いただきたいと思います。前半でした。